割と、質問箱からこんな質問が来ました。なんかゴールデンウィークだからですかね。なんか質問がたくさん来てるような気がしますけれども、割と田中先生がフランス語学習を始めたきっかけが知りたいです。またフランスのどのような点が好きですかという2つの質問ですね。きっかけとどういうところが好きかという感じの2つの質問ですよね。じゃあまずその、きっかけについてなんですけども、というわけで、クラシック音楽が流れてどうしたって思った方いらっしゃると思いますけれども、フランス語学習を始めたきっかけっていうのはですね、これは僕が公表していない情報のうちの一つなんですよね。僕が公表していない情報っていうのは、正確な年齢と、正確な家族構成とかいくつかあるんですけど、そのうちの一つなんですよ。なので、今の音楽が流れた部分については、なんて言うんでしょうね。非公開情報なので、ごめんなさい。パスします。もしかしたらこの中で、クラシックの音楽が流れた部分を、こう、コマ送りとかして、この口の動きで、なんて言ってるか当てようとする人がいるかもしれませんけど、今のね、それをやっても無駄です。そのクラシック音楽が流れてる間に、僕が口で喋っていた、実際に喋っていたことは、テレビのルパン三世第2シリーズの第1話から第5話までのタイトルを言っただけなので、全くこのお題とは関係ないことなんでね、それは無駄なのでやめてください。だからごめんなさい。一つ目の質問についてはお答えしません。このお答えしないんですけども、これね、学生の皆さんに僕言ってないだけじゃなくて、同僚にも言ってないんですよね。同僚でも知らない人が結構いるんじゃないかと思うので、別に隠さないといけないような暗黒の歴史ではないんですけれども、そういう、なんていうのかな、こう知られてない部分がいくつかあってもおもろいんじゃないかっていう発想なんですよ。その年齢とか家族構成とかそういう部分な。だから、特に深い意味はないんですけれども、すいません、非公開なので、非公開というポリシー、今はそういうポリシーなので、すいません、前半に関してはパスします。ごめんなさい。これ多分過去にも聞かれたことあると思うけれども、過去にも答えてないんですよ。で、二つ目のフランスのどのような点が好きですかっていうことに関して言うと、例えばですけれども、人間関係と、意見の持ち方は別っていう考え方っていうのかな。例えば誰かと意見が対立したとしても、そこでものすごい議論というか喧嘩のようになったとしても、人間関係が悪くならないっていうような、コミュニケーションの取り方っていうのかな。これは僕は好きですね。自分の意見を主張して相手と意見が異なっていたとしても、それによって相手が嫌いになったりっていうことはしないっていう、なんていうか、お互いの意見を言い合うし、そして相手の意見を聞くしっていう、その姿勢っていうのかな。それはちょっと今の日本に足りてないものかなっていう気もしないでもないですね。で、そしてもっと言うと、僕はですね、フランスが好きか嫌いかっていうこととは別な問題として、スイスが好きなんですよね。いろんな理由があるんですけども。で、その理由についてもちょっとここで言わないですけれども、そのね、スイス人のね、コミュニケーション能力の高さみたいなものはね、すごいなと思っていて、で、それは何かっていうと、例えばこれ、前の世紀なんですけれども、スイス国内には、スイスってアルプスにあるので、山国ですよね。山国なんで、いわゆる冬のリゾート地、スキーとかで有名なリゾート地がいっぱいあるんですけれども、そのうちの一つに、マッターホルンっていう高い山の下にある、麓にある、ツェルマットっていう街があるんですよ。で、ツェルマットに泊まったことが何回かあって、で、ツェルマットに泊まった時に、ちっちゃなホテルだったんだけれども、そこのホテルのレセプション的なところで受付をして、で、その受付をするときに、なんだっけな、その名前とか住所とかは書いた上で、翌日どこに行くんだかなんか確か書いたんですよ。で、そこに、翌日そのツェルマットからチューリヒに行くって確か書いたと思うんだよね。チューリヒってスイス国内で一番大きな町ですね。最大の町なんですけども。チューリヒに行くみたいなこと書いたんですよ。で、その書いた、なんていうの、宿帳っていうのかな、紙みたいなものを受付のおじさんに渡して、もう典型的なね、スイス人の顔してたんですけども、おじさんに渡して、で、じゃあ部屋案内する、しますかなんか言われて、で、僕と、相方がいたんで、相方って書いたんですけれども、その相方2人で、3人でエレベーター乗りましたと。で、上がっていくときに、明日チューリヒに行くのね、みたいなこと言っていて、その人が、おじさんが、英語で話来てたの。
英語で話しかけてきたの。で、チューリヒっていう町は、まあ、チューリヒっていう発音は日本語の発音なんですけども、チューリヒを英語ではジュアリックって言うんですよ。で、そういう感じの発音で、おじさんから英語で質問されたのに対して僕が答えるときに、そう、明日チューリヒに行くよみたいな時の発音がジュリックって言ったのよ。で、ジュリックってのはフランス語の発音なんですよ。で、そのジュアリヒ、ジュアリックだっけなっていうのに対してジュリックって言ったのに敏感に反応して、そのおじさんね、そっからね、英語じゃなくてフランス語で話しかけたんですよ。っていうね、その一言を聞き逃さないで、こう、なんていうのかな、切り替える能力っていうのかな。そもそもそこでそのフランス語が喋れるっていうこともあるし、だからそのツェルマットってドイツ語圏なんですよ。スイスって 4つの言語を話す地域があるんですけれども、その中でツェルマットっていうのはドイツ語を話す地域なんだけども、そのだからドイツ語を話す地域のおじさんなので、ドイツ語を話せるし、英語を話せるし、フランス語も話せるのよ。少なくともだその3言語は、まあ少なくともどのぐらい話せるかわかんないけど、まあ日曜レベルっていうか、そのなんていうの、そのホテルの接客をするぐらいにはもうできるんだと思うんですけれども、それがね、できたっていうのはね、感動というかね、驚きでしかなかったですね。その衝撃、今でも覚えてますよ。そのエレベーターのディテールも覚えてるし、そのおじさんも覚えてますよ。ヨーロッパにありがちな、外のドアはあるけど、中のドアがないっていうね、この目の前を壁がこう移動していくタイプのエレベーターなんですけども、覚えてますね。あれ衝撃だったな、本当にな。まあでもそういうのもあって、まあちょっと話だいぶずれましたけれども、まあそういうスイスでも話されているフランス語が好きっていうのが僕の中にはあるかな。まあとにかく、きっかけは、皆さんのきっかけはどうでもいいんだと思うんですよ。フランス語学科にいる学生さんがフランス語を学んでいる理由なんて100人いたら100通りあると思うんですけれども、まあとにかくフランス語が好きになってほしいし、フランスであったりとか、フランス語を話されている地域であったりとかね、その辺の、まあ、文化っていうんでしょうかね、安っぽい言い方かもしれないけど、そういうものにね、関心を持ってくれればいいなと思いますね。というわけで、質問の半分にはごめんなさい、お答えしませんけれども、ほんじゃまた。